風強いのにさあ頑張ってよ、早く。まずはここにいる早くに向かって輪っかを吹いていますので、用意した6本の輪っか全て落とさずにキャッチできるか見ててください。早く頑張ってよ。風で輪っかがちょっと曲がるかもしれないからね、よく見て。せーの、1本目よし OK、 2本目いいね、3本目そうそう、早くね、しっかりとるよ。これだけではありません。早く今ボールを使ったパフォーマンス、まだ広い生き物があります。さあ、ここまで持って帰ってくることができましたね。次です。さあ、もう一度このボールを同じように穴の上に乗せる。 OK。 そしてここから前に進んでいかがでしょうか。さあ、力抜きに挑戦。すごいのはバーンだけでは一番難しいからね、しっかり頑張ってよ。さあ、それではやってみたいと思います。では1本目の輪っかを皆さんのお近くになりますね。これ目印ね、これがあると決まるんだよ。いいね。それではいきます。1本目の輪っかを皆さんのお近くに投げました。着地は忘れてね。1つずついきましょう。まずは1本目 OK。 続いて2本目3本目
リベンジしたいとしたらさらに空気になるからね。いける？大丈夫？軽い。よし、じゃあやってみよう。さあ、早く。次が最後のチャンスね。OK。前一番難しいからね。しっかり輪っかをよく見て。いくよ。皆さん、よろしくお願いしました。キャッチ狙って、いくよ。せーの。いくよ。OK。ナイスキャッチ。1本目。3本目。曲がるよ。4本目。皆さんから向かって左側あちらです。ゴールは一番右側となっております。さあ、完全に到着しました。さあ、隼人君、向かい風だからね、いつもより泳ぐのが難しいかもしれないけど、しっかり頑張ってよ。それでは、お兄さんの用意どんどんですね、スタートしたいと思います。ちょっと何が間違ってるって言うからしっかりついてきてよ。何をしてるのははい、しっかりそう今からご挨拶にかわってはい、皆さんついていただく人たちもねたくさんいるからしっかりついてきて。すいません、どうやら早くスピード疲れちゃったみたいですのでちょっとだけ休憩していきたいと思います。よし、ちょっと休憩していこう。風強いからね、少しだけね。はい、じゃあこっち来て。はい、よいしょ。上がれる？ OK。うわー、木がすごい揺れてるよ。見て、体が止まっちゃったね。よし、帰ってくる。今日は風強いからね、休憩これぐらいにしとこう。よし、休憩おしまい。皆さん待ってるからね。いくよ。さあ、それではここからご挨拶出発です。まずはこちらの階段から上に行きましょうかね。はい、やってきましたよ。こんにちは。いや、今日は本当に風が強い中お越しくださいましてどうもありがとうございます。
かった。さあ、ついさっき雨も降ってましたので、カエルの合唱行ってみましょう。よし、じゃあ隼人君、最後頑張るよ。お聴きください。カエルの合唱です。少々お待ちくださいね。はい、失礼しました。もう一度いきたいと思います。カエルの合唱です。それでは